いい便です。どうも、いい便だ。今日は、くしゃみシリーズ第2弾をやろうと思う。その内容は、タイトル通り、このコップに水入ってます。この水を口に含んで、くしゃみをします。それで、クシュンってやって、水を出さずに口の中で耐えた回数です。1分間に何回できるか、やってみたいと思います。それでは、始めたいと思います。3、2、1、スタート。できた。結果は1回でした。やるときはちゃんと安全保護メガネをつけましょう。チャンネル登録よろしくお願いします。